業界としてダメって言われたのタブーだったんです。しまってあるんですよ先日ですね、例えばこの前久しぶりに、天空の城ラピュタを見たんですよ。見たことあります？見たことあると思います。見たことある記憶おぼろげかいな。おぼろげですねまあいいんですけど、宮崎駿監督、宮崎駿監督といえばね、邦画の歴代興行収入第1位の千と千尋の神隠しの監督、といえばなんか凄さがちょっと伝わるんじゃないかな、有名すぎて今更説明するのもあれなんですけど、宮崎駿監督のアニメーション、スタジオジブリとして一発目の映画天空の城ラピュタ。一発目がラピュタなんです。そうなん。ラピュタ見て面白かったんでナウシカを見たっていうところからこの2つの違いを話そうっていうのが今日の趣旨なんですけど、その風の谷のナウシカ、今でこそジブリコレクションとかってスタジオジブリ作品として数えられてますけど、実は厳密にはスタジオジブリができる前の映画なので。そうなんですか。実はそうなんです。でスタジオジブリが設立された1985年だか86年くらいなんですよね。でナウシカは84年公開の映画なので、で宮崎監督自身がもともとテレビの人なので、アルプスの少女ハイジとかルパン三世シリーズのベースを作ったのは宮崎監督なんですよね。で緑のジャケットでとかその後赤のジャケットで、多分赤のジャケットの方がメジャーだとは思いますけど、ルパン三世としてはその両方に関わっているのが宮崎監督で、だからルパン三世にナウシカとかラピュタに出てくる巨神兵みたいなのがちゃんと出てくるんですよ、ロボットが。ルパンでも出てるんですか？出てるんです。多分ね、普通に動画とかで検索かけたらすぐ出てきますよ。そうなんですね。画像とかでも全然出てきますね。まあそういう人はいわゆるアニメーション監督としてずっとやってきた宮崎駿監督の最初の映画監督はルパン三世カリオストロの城なんですよね。でそれが映画興行的にはずっこけたらしいんですけど、大失敗なんですって。赤字だったらしいんですけどでも後年テレビ放映とか繰り返しやるようになってから、多分今ではルパン映画で一番面白いって評価になってると思います。だって面白いですもんあれ。なんで当時売れなかったかよくわからないくらい映画としての質は異常に高かったですからね。もう亡くなった初代ルパン三世の声優さんの山田康夫という人がいたんですけど、この人が最初俺が作り上げたルパンだから口出し出させんよくらいの感じのとんがった人だったんですけど、だから宮崎監督言うことも聞かなかったんですって最初、実は。でもそのカリオストロ城のいわゆる、仮絵っていうんですかね、こんな感じですみたいな、試写会みたいなのを見た時に、監督の前わざわざ行って生意気って申し訳ありませんでした、ぜひこの映画の声をやらせてくださいって言ったっていうくらい完成度が高い映画なんですよね、あれね。でそういうので映画監督として名のある宮崎監督がいわゆるオリジナル、初のオリジナルとしてやったのが風の谷のナウシカ、でその後ジブリが作られて、そのジブリとして初めて作ったのは天空の城ラピュタ。なるほど。でそれがあって、でいわゆるそれが最初にまずもうある種原点というか頂点というか、まずあった上での後の宮崎監督の作品みたいなところもちょっとあるのかなとは思うんですけど、いずれにしてもそのナウシカとラピュタ両方、当時私らがリアルタイム世代ですから、当時はもうラピュタ派とナウシカ派で分かれるわけですよ、クラスメートが、どっちが好きか。で当時のあくまで子供同士の議論ですけど、最終的な結論は先に見た方が好きっていう結論に至ったんですよね結局どっちが上とかじゃなくて、ナウシカを先に見たやつはナウシカが好きなんですよ、でラピュタを先に見たやつはラピュタが好きなんですよ、ラピュタを見てナウシカを見たらいやラピュタの方が面白い、ナウシカを見てラピュタを見ていやナウシカの方が面白いみたいな、刷り込みというかっていう結論に当時は至ったんですけど、で、今回久しぶりにラピュタを見て、やっぱり子供の時と捉え方って何度も見ましたけど、今改めて見た時にやっぱ受け取り方がやっぱ違いましたね。びっくりしました。めちゃくちゃ面白いんですよ今更我々たちが言う場でもないんですけど、すっごい面白いんですよね、ラピュタってね。
でだからちょっと私はもともとラピュタ派でしたから、はい、ラピュタ見て面白いなと、はい、で今までちゃんとじゃあちょっと改めてナウシカもこのラピュタでねそんだけ自分で感動できました、感銘を受けましたから、はい、ナウシカはどうなるのかっていうので、ナウシカを見てみようと、はい、見たらこれもね面白いんですよ当時感じなかったところもいろいろちょっと見えたりなんかして、で明確なやっぱ違いもあるんですよね、はい、作風というか、はい、そこがちょっと面白いなと思って、はい、でそれを今日は語らせろっていうところで今日の動画ですねいやいや本題ですね、本題ですいませんね前振りが長くてで結局一言で言うとナウシカっていうのは宮崎監督がやりたいことをやった作品が、表現として多分一番近いんですよ、実際はやりたいことをやった、はい、だから宮崎監督のそのある種の情熱というか、はい、劇場的なその劇場で感情ですね、はい、激しい感情っていうのがなんかにじみ出てるというか、はい実際のところはねやっぱ2時間の映画ですからやりきれたかどうかっていうのは本人もねやりきれなかったとは言ってるみたいなんですけど、実際ナウシカはアニメ映画よりも原作の漫画の方が評価高かったりしますから、実際ナウシカ好きナウシカファンっていう人はもう大体原作派ですよね、それはさておきですねとにかくアニメはそういった宮崎監督の作家性が出てるというか、やりたいことやりましたみたいなのがすごい出てるんですよね、だからそれに刺さる人はものすごい刺さるわけですよ、でラピュタはそのルパンだとかハイジだとか未来少年コナン、宮崎監督がやってましたから、もういわゆる宮崎駿監督のエンターテインメントを凝縮させた総決算なんですラピュタっていうのは、だからある意味それ以降もうラピュタくらい分かりやすいエンタメの作品って人やってないんですよね、だやりたいことをやったナウシカ、で宮崎監督の総決算としてのラピュタ、それがあったからこそその後の宮崎監督宮崎アニメシリーズにつながっていくと言ってもいいくらいなんですよ。だからある種ポジションとしてはかなり独特だと思いますね。でそのナウシカは細かいシーンいろいろありますけど主人公のナウシカ風の谷の姫様ですね、すごい感情豊かなんですよね。喜怒哀楽がもう随所に描かれてるんですけど、その中でトルメキア兵っていうトルメキア軍っていうその軍事国家が風の谷に侵略しに来るわけですよ、でそこでお父さんその風の谷の長ですね、お父さん殺されてしまうんですよね、でそれを目の当たりにしたナウシカもう感情のあまりに暴れ回って兵士たち皆殺しにしちゃうんですよね。過激ですね。過激なんですよ。今あんまりナウシカ放映しない理由はそこじゃないかっていうくらいリアルに女の子の主人公が人をぶっ殺すっていう感情に任せて殺しちゃうっていうのはなかなかないですよね、今でこそ。そういうスプラッタ系のアニメとかじゃない限りはないじゃないですか、ちゃんとしたというかその健全なエンタメ作品としてそういうシーンが描かれるなかなかないと思うんですよね、もう本当に感情を劇場任せに、もう棒切れ振り回して、兵士を投げ払ってみたいな、でそこに対してその感情に任せてそういった感情に振り回して自分自身に恐れをおののくナウシカみたいな、そういうシーンもちゃんと入るんですけど、そういったシーンをわざわざこう描いてくる。で完全な侵略行為をされるっていうシーンとかもちゃんと戦車が出てきて、砲弾ぶち込んでみたいなとか、そういったのが随所に描かれますし、そのトルメキアのその司令官クシャナ殿下っているんですけど、この人、今人だとちょっとこの声優さんですって言ってあーってなるのはなんかちょっと難しいんですけど、この世代だったら知る人ぞ知る坂原よし子さんっていう人が声当ててるんですけど、凛とした声をやらせると思うんで超かっこいい声優さんなんですよね、でこの人のクシャナ殿下も終盤とかもうやっぱその人の行動原理がやっぱ感情なんですよね。その不快っていうそのナウシカの世界観にある腐った海って書いてその、毒を吐き続ける森っていうのが世界を侵食して、滅亡の危機に瀕している人類っていう、それが世界観として風の谷のナウシカありますから、でその不快に対する像みたいな行動原理でやっぱあるわけですよ。でそういったで
ナウシカとクシャナがいて、そこにそのトルメキアに滅ぼされたペジテっていう町があって、そこで巨神兵が発掘されて、そこに巻き込まれたペジテ市の生き残りの少年アスベル君でいるんですけど、でこのアスベルがペジテ市滅ぼされて、で双子の妹のラセルっていうのはその序盤にそのナウシカが見とるんですけど、亡くなってしまうので、その復讐に燃えてる少年ですよ。でこの少年の行動原理で復讐ですから、そういったシーンっていうのがやっぱ随所に挟まれてるんですよね。こぼれ話でこのアスベルの声を当ててる松田洋次さんっていうのはもののけ姫のアシタカの声やってるんです。凛とした少年をやれるのはこの人しかしないっていうので、宮崎監督がわざわざキャスティングで呼んできて、でこの松田洋次さん実は当時スケバンデカにも出てます。もともと子役でどうでもいいんですけどそういういずれにしてもそのナウシカっていうのは随所にそういった感情が物語を動かすというか、劇場というかもう激しい感情みたいな高ぶりみたいなのがなんかね入ってくるんですよ。なんかねそういうのをもう多分宮崎監督の中で出したかったんじゃないかみたいなね、そういうところが随所に入ってくるんで非常に作家性が強く感じちゃうのかなとは思うんですよね。で特にナウシカのすごくこれはもう宮崎監督の作品の特徴でもあるんですけど、空間というか、その空というか空を飛ぶっていうものに対しての開放感というか見せ方ってやっぱずば抜けてるんですよね、やっぱりよくよく考えて子供の時に何に惹かれたかってそこの気持ちよさなんですよ、宮崎アニメの気持ちよさっていうのは、空を飛ぶ疾走感というか、あとそれぞれのキャラクターのいろんな場面の細かい動き、走ったりとか、飛びついたりとか、生理的な気持ちよさみたいな、アニメーションの気持ちよさみたいなのがちゃんとある上で、その上に上乗せされてくる飛ぶ気持ちよさ、空間の気持ちよさだから序盤最初の静かな音楽から始まって風にナウシカって出て、でナウシカが飛んでるシーンから入るんですよね、綺麗なんですよ、気持ちいいんですよ、そのシーンだけでも。おそらく当時でナウシカとラピュタでいくとナウシカの方が実はヒットしてるんですよね、映画として。でナウシカがヒットしたのはおそらくそういったシーンがCM とかでうまく使われたからじゃないかなと思いますね。当時あそこまで気持ちよく空を飛ぶって描いてる映画ってなかったと思うんですよね。やっぱ惹かれると思いますよ、当時の人たちは。でラピュタですけど、実は映画としてはスタジオジブリ第1弾として公開された天空の城ラピュタ、実はジブリ作品としては一番売れなかったんですって。そうなんですか。ワースト1位らしいんですよ。だ当時はそのナウシカ、ラピュタでトトロって来たんですけど、興行収入的には実はどんどん下がっていってて、トトロに関しては蛍の墓場と同時上映なので、あれなんですけどっていうのがあって、実は映画関係者からその宮崎監督と二位三崎をやってきた鈴木敏夫プロデューサーが、ある映画関係者の人に言われたんですって、宮さんも次で終わりだねって。そんな時代があったんですね。あったらしいんですよ。でなんだこれずいぶん失礼な人だなってその鈴木プロデューサーは思ったらしいんですけど、当時はもう楽しくてやってますから、でいいものができたって喜んでましたから、でも数字で見たら多分下がっていってるわけですよ。ということはもう次そういうふうに見る人がいる、そういうふうにやっぱ見られるんだっていうので、ちゃんと売ろうと、映画をちゃんと売ろうっていうので仕掛けたのが、とにかくテレビで宣伝すればお客さん来るんじゃないかっていうので、提携日テレと組んで金曜ロードショーで公開されるようになったんですよ、ジブリ映画っていうのは。ある時から急に金曜ロードショーでやるようになったんですよね。で金曜日テレ以外で見たことないじゃないですか。あれは独占契約してるからなんです。そうなんですね。他の映画とか映画番組が、最近は減っちゃいましたけど、昔はなんかいろいろあったじゃないですか、各局で。ジブリ作品で一切やらないんですよ。日テレ1本なんですよ。金曜ロードショー1本なんですよね。あれはそういうふうにもう花から話つけて、で金曜ロードショーで独占でやりますと。なので、最大限に次の宮崎監督の作品をバックアップしてくれって当時やったんですよね。でそれでやったのが魔女の宅急便。その年のトップの売り上げ出したんですよね、魔女の宅急便。多分ジブリが一気にメジャー化したのはあれだと思いますね。なんかみんなで見るものみたいな、日テレがもう全力でやって、しかもテレビで繰り返しジブリ作品やって、でそこでナウシカとかラピュタとかトトロがどんどん再評価されたんですよね。多分カリオソロの城もその流れで評価されたんじゃないですかね、宮崎駿つながりで。
でそういうので、いずれにしてもそういう、ラピュタは当時は売れなかったというのがあったんですけど、はいでさっき言ったそのナウシカはその宮崎監督のそのやりたいこととか、はい劇場とかその感情高ぶりみたいなのがにじみ出てるっていうお話しましたけど、ラピュタはその反面そういったものよりも面白いっていうのはこうやるんだよ、エンターテインメントというのはこうなんだよ、冒険活劇ってのはこうなんだよっていうような宮崎監督のこだわりというか、そっちの方が色濃く出てる。だからエンターテインメント性が異常に高いんですよね、ラピュタって。いわゆるエンターテインメント的なものって全部入ってるんですよ。そのまっすぐで純粋な少年少女だ、守られるべき少年少女ですよね、応援すべき少年少女が、冒険に出て、でそれを支える大人がいて、それに邪魔してくる大人がいて、でラピュタで言えば飛行石、そして天空の城ラピュタっていう大いなるロマンという謎があって、それを追いかける未知の冒険に旅立つわけですから、でそこに悪意のある大人が絡んできて、でっていうそういうもう冒険活劇が描かれて大団円に向かうっていう、もうエンターテインメントに必要なものが全部入ってるわけですよ、ラピュタっていうのは。だから面白いんですよ。しかもそれをただぶち込んだだけじゃなくて、宮崎監督流のもうとにかく見てて気持ちいいアニメーションとしての気持ちよさとか、その演出から、その世界観の設定から、ファンタジーになりすぎないギリギリのリアリズムというかね、そういったものも全部ちゃんと入れてるわけですよ。でさっき言ったナウシカにも通ずるその飛ぶ気持ちよさ、その空間というか、その空を飛ぶドーラ一家なんかね、飛んで、飛空戦での戦闘シーンがあったりとか、そういったのがもう随所に散りばめられてて、で中盤のこう盛り上がりの、中盤の山場がパズーがシータを助けに行く、あれ CM で流れたんですよね、シーンね。かっこいいんですよ、シーターっつってこうシータをかっさらっていくっていう、そういうこう男の子がこう女の子を助けるっていう、そういったものもちゃんと随所にそこのシーンまた気持ちいいんですよね。でそういったようでこう細かいこう盛り上がったところにちょっとしたピンチが入るとかね、そういった緊張と緩和じゃないですけど、そういったのもちゃんと入ってるわけですよ。そのパズーがシータを助けに行くシーンも、そのここで行けば行けるっていう時に動きが止まる、どうしたっつったら、その瓦礫に顔面ぶつけられたそのドラおばさんが気失ってあわや墜落みたいなシーンがちゃんと入ってくるわけですよ。そういったこう緊張と緩和のバランスみたいなのがちゃんともう無理なく収まってて、もう全編通して気持ちよく見れる。だからラピュタっていうのはその作家性というよりも、ある種の作家性ではありますけど、気持ちよく面白く見せるっていうのを宮崎監督がこうやるんだよっていう、監督としてある種のプライドじゃないですけど、そういったものが垣間見えるというか、職人芸というか。だからナウシカはそのやりたいことが出てる、にじみ出てる、やりたいことをやったのがナウシカで、面白いというのはこういうもんだ、エンタメの総決算として作られたのがラピュタで、この2つをやったので、あとは宮崎監督のその時の本当作風がこう出やすいというか、だからもうやりたいことをやったし、エンタメの総集編も総決算もやった。あとはもう他の作品っていうのはもうその時の時代というか、そういったものに合わせて非常に宮崎監督やりたいことというか、そういったものが出やすいですよね。だから後に続いていく魔女の宅急便だとかもトトロもそうですけど、紅の豚から千と千尋からもののけ姫からっていうのは一回それやっちゃってるんで、だからある種自由に作ったんじゃないかなと思いますよね。だからそういう意味では尻上がり的に、だからその魔女の宅急便を皮切りに、そのこう売るっていうそのプロデュース側のその尽力もあったと思いますけど、宮崎監督のその発信の仕方というか見せ方みたいなのもある種の枷が外れたんじゃないかなと思いますね。なんかね、その時のこう作りたいものをちゃんとこうやる。今も多分ナウシカとかラピュタをやる前だとしたらいろんな縛りがあったと思うんですよ。でそれをやって評価もガッと高まったんで、良くも悪くも宮崎監督に余計な口出しする人は多分いなくなったんだよ。実際ナウシカを作る時にいきなりオリジナル長編映画っていうのは業界としてダメって言われたの、タブーだったんですよ当時。あ、そうなんですよね。でなんでかというと原作がないとダメだから、小説のこれを原作にしましたこの映画、吉川英治の何々を映画化しましたみたいな風な、
その原作っていう権威があってのものじゃないと多分ダメだったんですよね。おそらく当時の映画業界の中でその原作っていう担保がないと劇場公開で箱は貸せませんみたいな、だから多分そういうのがあったんじゃないかなとは思うんですけど、でナウシカもその原作がないからダメっていうのがあったんで、当時アニメージュっていう徳間書店から出てた雑誌、まあ言ったらジブリの親玉ですよねジブリを作るのにお金を出したのが徳間書店ですから、でその徳間書店がこう出してたアニメージュっていう雑誌があって、そこの中で風の谷のナウシカを漫画として連載を始めたんですよね、だから一時期宮崎監督は漫画家としてしか仕事してなかった時期があるんですよ。そんな時期があったんですね。風の谷のナウシカの作者として漫画を描いてるっていう時期しかなかったんですよね。あれナウシカって多分宮崎監督のもう独自のやり方でしか書かれてないので、1コマずつしか書かないっていう1コマずつ下書きを書いて、で漫画っていうのはページを組んで、で下書きをページでやってもう多分全部バーってやって一気にペン入れっていうのをやるんですよね、でも宮崎監督はもう1コマずつ全部やるんですそれ、だから全体の整合性を考えてないんですよね。その場その場のだからあの人の絵コンテの書き方とまんま一緒で、その場一コマ一コマのシーンがちゃんとつながるように常にずっと作り続けるっていう、だから独特の間なんですよねあれね。非常に面白い作りになってるんです。だから普通の漫画を読んでる感覚とはちょっとやっぱ違いますよね。だからナウシカファンっていうとアニメファンよりも多分原作ファンの方が多いっていうか、原作ファンの方が濃いと思いますね。ラピュタは原作あったんですか？ラピュタないです。なかったんですね。ないです。ナウシカがあって、でそれで一回そのいわゆるスタジオジブリっていう枠があって、徳間書店っていうバッグがありましたから、原作っていう形を取らなくてもでも一応ラピュタっていう名前の元ネタはガリバー旅行記なので、スイフトがあったガリバー旅行記の中にラピュタってあるんですよね。でそれが一応元ネタとしてあるので、原作としてはそれが入ってたのかな。でもストーリーそのものはもう完全にでもオリジナルですよね、っていうのが、だから今はもうその原作宮崎駿でも成り立っちゃうので、原作原脚本でもう宮崎駿でも担保としても成り立っちゃうので、今原作ないですよねジブリ作品。でもいつぐらいかな、魔女の宅急便までちゃんと原作ありますよ。あれももともと児童文学であるんですよね。そういうところでいけばナウシカはやりたいことやりました。ラピュタはそのエンタメの総決算、なので刺さり方がやっぱ人それぞれ違うんですよね、だからエンタメが好きっていう人にはやっぱりラピュタだから我々子供の時に先に見た方が好きっていうのはある種本当なんですけど、でもナウシカ見たけど後でラピュタ見た結果ラピュタの方が好きっていう人もやっぱりいたでしょうね、でその逆もしかりで、だから宮崎監督の作家性に刺さる人はやっぱりナウシカに走りますし、でそのエンタメとして好きっていう人はやっぱりラピュタに行くのかなとは思いますね。光ってその悪役のムスカっていうのがムスカ大佐がいるんですけど、目やられちゃって、でその目がやられちゃって目がーっつってこう朝迷い歩くみたいなシーンがなんか人気あるんですよねあんなに悪役だったのにみたいな必死こいて、で実は最後ラピュタが崩壊する時にバーって崩れていく瓦礫の中にムスカがいるんですよ。ちまってあるんですよ一応入れたんだろうなと思うんですよね。瓦礫の中にバーって崩れていく瓦礫の中にムスカらしい影がちらっとあるんですよ。だから実は生き残ってましたみたいなっていうのを多分やらないようにさりげなく入れたのかなとか余計なこと考えるんですけど、なんかそういう細かい遊びなのかな、なんかそういうのも入ってたりなんかして、あとはやっぱりラピュタは前編このムスカっていう悪役がいて、で悪役っつっても別にそこまで悪人じゃないんですよね。ちょっととんがった変な人ではありますけど、シータに対してはすごく紳士的に接しますし、流行りの服を用意してご機嫌取ろうとしますからねちゃんとで血生臭いことせずにラピュタの力を手に入れてやろうっていうそういう風な作詞なので、だから意外と紳士なんですよね。だからあそこに出てくる分かりやすい
小悪党っていうのはそのラピュタ、途中でいなくなる将軍っていうのがいるんですけど、はい将軍が分かりやすい小悪党くらいで明確な悪人ってあんまり実はいなくて、でシータを付け狙うドーラ一家はね味方になってくれますし、で根っこはいい人たちなので人がだから意外とその大人に守られてる映画なんですよね、はい、いい大人がちゃんといるみたいな。でナウシカはもう明確に侵略者で、場合によったら銃の引き金も引くよみたいな全然平気でやっちゃうような人たちが絡んでくるので見ててやっぱり緊張感ありますね、ずっとね。ナウシカはなんかラピュタはねある意味こう本当なんかボヘーって見れるというか安心して見れるんですけど、そこにこうムスカ絡んでくる緩急があるんで、ちょっと緊張感もちゃんとあったりなんかするんで、ナウシカはもう全編緊張感ありますね。その辺が作家性の違いかなとは思いますけど、いずれにしてもその宮崎監督の作家性に触れたい人はナウシカ、エンタメを楽しみたい人はラピュタ、そしてそれを踏まえた上で見るジブリ作品っていうのはより宮崎監督のその監督性がこうより分かりやすくなるんじゃないかなと思いますので、はい、ぜひこの2つはご覧いただきたいなと、見たことがない人はご覧いただきたいなというふうに思います。以上です。ありがとうございました。ありがとうございました。